皆さんこんにちは、みきこです。私のポッドキャストを聞いてくれてありがとうございます。このポッドキャストは日本語勉強中の方向けにお届けしています。日本の文化や私が日々の暮らしから感じていることや体験したことなどを日本語で話しています。スクリプトはホームページに無料で公開していますので、よかったらそちらも見てくださいね。はい、ということで今日は海外の引っ越しをして感じたことについてお話ししたいと思います。このポッドキャストが配信されている時は、私はもう日本に戻ってきていると思います。私は2019年に日本からインドネシアに引っ越ししてきました。本当に大変だったことを覚えています。何が大変だったって、物の多さです。いつの間にこんなに増えたんだろうって思いました。日本では大きいゴミを捨てるときお金がいります。この大きいゴミのことを粗大ゴミと言います。私はこの有料っていうのは個人的にはいいことだと思っています。なぜかというと、買い物をするときに慎重になれるからです。でも粗大ゴミが有料だからって山の中に捨てたり、人目のないところに捨てる悪い人も出てきますけどね。私は売れるものは中古品の買い取り業者に売ったり、欲しい人がいたらあげたりしました。幸いにも家の売却時に家電や家具を置いていってほしいという要望があったので、ほとんどのものを引き取ってもらうことができました。まあそれは良かったんですが、服や小物や子供のおもちゃなど整理するのに途方に暮れました。仕事もしていたし忙しかったので3ヶ月ぐらいかけて毎日ゆっくり片付けていきました。最終的に大きいスーツケース3つとバックパック1つで移住しました。あまり使わないものは段ボールに入れて1つだけインドネシアに送りましたけどね。この最終的な荷物の少なさに周りの人に驚かれました。それだけで移住するのって。インドネシアは暑い国なので冬服がいりません。服がかさばらない分、荷物も少し減らせたかなって思っています。まあそれにしても少ないって言われましたけどね。私の荷物の中で一番重かったのは本かな。私は同じ本を何度も読むのでめっちゃ厳選して持っていきました。それ以来本は電子書籍を買うようにしました。この海外の引っ越しで思ったのが、ほとんどのものがそんなに必要じゃないってこと。これから先の人生は必要最低限のものだけでいいって思いました。引っ越しを通じて私は結構物と向き合いました。片付けについてもインターネットでいろいろ調べました。片付けられない大きな理由の一つに物が多すぎるというのがあるそうです。ですので私は引っ越しを機に物を減らそうと思いました。皆さんは片付けで有名なこんまりさんって知っていますか？海外でも片付けコンサルタントとして活躍されています。彼女の有名な言葉は、ときめきを感じるかどうか。ときめきを感じたらそれを残す。感じなかったらそれを捨てる。迷うときは保留ボックスに入れる。保留ボックスも半年以上触らなかったら処分する。彼女の片付け方は、ときめきお片付けと言われています。
インドネシアに引っ越しするときにときめくかどうかで捨てるか判断したら、物が大幅に減りました。そして今度はインドネシアから日本への引っ越しです。これは結構スムーズにいきました。一回経験がありますからね。私のものはほとんど増えていませんでした。大好きな本は全部電子書籍で買ってるし、今回ももう日本で使わないかなと思ったものは迷わず処分しました。ときめかないものは感謝して捨てました。私は長く使っていたものとお別れするときはありがとうございましたと感謝をして捨てるようにしています。捨てることでまた新たに必要なものとのご縁があると思っているので、日本に引っ越ししてももう物は増やさないつもりです。もちろん生活に必要な最低限のものは買いますけどね。物が多いと片付けるのも大変だし、どこに何を置いたか忘れて同じものをまた買って無駄な出費につながってしまいます。別に極端に物を減らしたいわけではありませんが、必要最低限のものですっきりした場所でゆっくり暮らしたいです。こんまりさんのメソッドの1番目に理想の暮らしを考えるというのがあります。何事もゴール設定が必要ですね。カーナビもゴールがないとそこにたどり着けませんもんね。私の性格上、なかなか一箇所にとどまることができない移動の多い人生だから、荷物は最小限にしておきたい。縁がある場所にピューンと瞬時に飛んでいきたいです。必要最低限のものですっきりした場所でゆっくり暮らしたいです。そんな気持ちです。引っ越しって物と向き合う作業でもあるなぁと、大きな引っ越しを終えて改めて思いました。最後にこんまりさんのときめくお片付けの5つのステップを紹介したいと思います。1つ目は理想の暮らしを考える。2つ目は物別に片付ける。3番目は触った瞬間にときめきを感じるかどうかで判断する。4番目は正しい順番で片付ける。5番目は家にあるあらゆるものの定位置を決める。定位置を決めるのは本当に大切ですね。決めないとどこに何を置いたか忘れてしまいます。はい。こんまりさんは YouTube もされているので、リンクを貼っておきますね。時代は豊かになって、物もたくさんあって、新しい商品もどんどん出てきます。宣伝を見ると、なんだか欲しい気持ちになったりもします。もちろん欲しくて買うときはいいけど、買ったけど使わなかったものや、買ったけど着なかった服を見ると、私はなんだか悲しくなっちゃいます。無駄なものを買わない代わりに、お金は自分の学びや経験に使いたいなと改めて思いました。はい。ということで今日は海外のお引っ越しをして感じたことについてお話ししました。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ほなまたね。